今回は、新たに追加されたヒブレブラ武器のマルケサスを使った編成について紹介します。マルケサスの性能を見てみると、カゴノのラナイクリ率 20% のスキルを持っているので、5本入れることで、常にクリ確定編成を組むことができます。さらに、攻撃タイプにすることによって、1本につき EX 更新が 35% にもなります。そこで、こんな編成を組んでみました。武器編成を見てみると、マグナのカゴもアグニスのカゴもほとんど乗ってこないので、召喚石はベルゼバブ×芝にしています。自然と芝をフレイシに選べるのは、この編成のメリットの一つです。そこで今回は、このマルケサス5本編成がどんな感じなのか検証してきました。結論としては、5本作る必要はないです。さて、今回比較に用いるのはよくあるマグナ編成です。リミ武器をずらーっと並べたアグニス編成には惨敗するので、持っている人が多そうなミカオの1本アンドリミミカエルを採用したマグナ編成を組んでみました。まずは、予測ダメージを比較してみましょう。HP100% の1ターン目で、マルケサス編成はベルゼバブ×芝、マグナ編成はベルゼバブ×マグナにしました。結果は、98万と88万になり、マルケサス編成の方が高くなりました。ちなみに、コロ杖に EX スキルがついていませんが、すべて渾身プラス3にしたところ、97万まで上がり、ここまでしないとマルケサス編成には追いつけません。次は、実際にソロのイーウィアで試してきました。マルケサス編成のフレシバを活かせるように、恣意的ではありますが、1ターン目、2ターン目ともに召喚を行います。1ターン目はともにベルゼバブ、2ターン目ハシバもしくは3を召喚します。キャラに関しても色々ありますが、今回は、バイキング、水気味胸も、パーシバル、アラナンにしました。それではご覧ください。キャラのクリエルビーなどによるブレがありますが、何回か試して平均的なものを選んできました。結果としては、マルケサス編成の方がダメージは高くなりましたが、正直誤差といえば誤差ですし、コロ杖の渾身厳選をすることでさらに差が縮まります。結論として、マルケサス5本編成は、思っていたよりかはダメージが出て強いのですが、普通のマグナ編成と比べて飛び抜けて強いかと言われるとそうではありません。状況によってはマルケサス編成の方が強いので、少しでも理想を追い求めたい場合は5本作っておくと良いでしょうが、ほとんどの人は作らなくて良さそうです。突然5本必須になる可能性もなくはないですし、次回いつ復刻されるのかわからないので、私は一応集めておきました。一方で、火属性では貴重な拳武器ですし、奥義で会心をばらまけるので、1本は絶対に作っておきましょう。おまけ。最後に、アグニス編成だとどうなるのかも試してきました。それではご覧ください。インストンウィルイーン。イルコットウーフルイン。波乗りの準備はいいか、一緒に泳ぐぞ。神戸を垂れる。こいつはオツじゃねえか。皆の者。ついてこい。はっ、そこそこか。甘い、はっ、ん、そらよ。そこ、おりゃ、おりゃ。お、はっ、ん、そらよ。そこ、おりゃ、おりゃ。はっ、はっ、
おりゃ。あまおはあまおおんそそらよすっぴょ